どうもパンプキンです。小田原駅の東口に来ております。今回のデタラメグリーン車機構は、特急踊り子号に乗って、東京駅まで東海道線を旅して参りたいと思います。早速入り口にて二宮金次郎像が迎えてくれます。コンコースへ上がって参りました。とても幅広く、自然光を取り入れた、明るい空間であるのが特徴です。東海道線の改札口上には、巨大な小田原提灯が掲げられています。それでは改札の中に入ってみましょう。今回使用する切符は休日お出かけパスであります。休日お出かけパスは首都圏の JR 各線が乗り放題となる人気の企画乗車券です。11時30分に発車する踊り子4号に乗車します。早速6番線に向かってみましょう。奥に見えるのは箱根湯本行きの電車です。赤色の塗装が目立ちますね。隣には特急ロマンスカーエクセアルファも止まっています。特急踊り子4号が入ってきました。E257系 2000番台の車両ですね。E257系 2000番台は2020年3月14日に、185系、251系の置き換えとして運用開始しました。かつて中央本線の特急かいじあずさに、使用されていた0番台を更新改造して投入された車両です。座席は 7A を確保しました。誰だよここにイロハス置いてったやつ。それでは座席を紹介していきましょう。モケットが黒とペニンシュラブルーに変更され、頭部も一部革張りとなっています。シートピッチは結構広めです。先頭座席のテーブルは黒色。大型のフットレストも備わっています。土足用と靴を脱いで使用する側の2面構造であり、こちらも模様が変更されています。コンセントは窓側席のみ設置されています。ブラインドも竹田菱からベージュに変更されました。枕は上下可動式です。肘掛けも革張りでした。なお、上下に動かすことはできません。リクライニングはまあまあ倒れます。列車は神津を通過中。この辺りは海が近いところであります。しかし住宅と E233系に遮られてしまい、ほとんど海は見えませんでした。大船に近づくと、鎌倉方面から横須賀線が合流します。ほとんどの踊り子号は大船に停車しますが、私の乗っている4号は通過します。2020年3月のダイヤ改正以前まで、この列車はスーパービュー踊り子2号として運転されていました。
当時のダイヤがそのままの形で、踊り子4号に積まれたのであります。改正によって B 特急料金に変更されたため、よりお得に乗車できるようになりました。ここでは根岸線の電車とすれ違います。次の停車駅である横浜に近づいてまいりました。小田原駅からノンストップで約37分でした。横浜駅で多くの方が下車したところで、もう少し車内を紹介しましょう。ここの半室もグリーン車ですが、かつての0番台時代には普通席がありました。そのため座席と窓枠が合っていません。しかし先頭と最後部だけ合っているので、指定する際はそこを狙うと良いでしょう。5号車のデッキには多目的室があります。椅子のモケットは武田菱のままですね。川崎駅を過ぎると、すぐに都県境の多摩川を渡ります。橋の上で185系とすれ違います。東京駅を12時ちょうどに発車した踊り子13号です。川崎市から東京都大田区に入ります。まもなく終点東京に到着いたします。新幹線、山手線、京浜東北線、中央線、上野東京ライン、総武快速線、京葉線、地下鉄丸の内線はお乗り換えです。お忘れ物のないようお支度ください。本日も JR 東日本をご利用くださいましてありがとうございました。またのご利用をお待ち申し上げております。終点東京駅は9番線に到着いたします。お出口右側です。お乗り換え列車ご案内をいたします。高崎線普通列車高崎行き7番線12時39分宇都宮線普通列車小金井行き7番線12時50分終点の東京駅9番線に到着します。1時間ほどグリーン車を満喫してきましたが、まだまだこのまま乗っていたい気分ですね。いつか今度はサフィール踊り子号にも乗車してみたいと思います。ということで今回の旅はここまでとなります。サフィール踊り子の影に隠れがちの列車ですが、十分快適に過ごすことができると思います。伊豆方面へのご旅行の際に、ぜひ乗車してみてはいかがでしょうか。ぜひチャンネル登録と高評価もお願いいたします。ご視聴ありがとうございました。